こんにちは、ひとみです。今日は青森県の小部キャンプ場にやってきました。今日はですね、土曜日なので、本当は湖畔側の方にテントを建てたいなって思ってたんですけれども、やっぱり混んでて建てる場所がなかったので、湖畔より少し上の木陰側の方にテントを建てました。ここも日が直接当たらないので涼しく過ごせていいんじゃないかなと思っています。あとは、設営が終わったのでこれからサイト紹介をしたいと思います。いただきます。いただきます。
今日の夜ご飯はサバ缶とトマトの無水カレーを作りました。じゃあいただきます。乾杯。いただきます。うまっ。やばい。めっちゃうまい。もう、こんな美味しいんだ。やばい。めっちゃ美味しい。なんか生臭くなるかなと思ったけど、全然生臭くない。うまい。うまっ。なんかご飯でもよかったかもしんないな、これ。やばい。うますぎる。ていうかこれ家で作ったらめっちゃ簡単にできるじゃん。うまっ。やばい。こんな簡単に美味しいものができるなんて。やばい。絶対作んなきゃまた。
ただきます。うん、うまい。やばい。めっちゃうまい。うん。朝から最高だね。
う